ずれたら危ないからね、まずここを持って、で、ここに足を乗せる、こっちに乗せない、こっち側に乗せる。今これでもう下がらんからね。こっち側にここ持って、こっち側に全部やで。左側ががっちりしますよね。これはね、私の手作りのはしごです。へえ。おじいちゃん、降りる時も同じ？迷子になるよ。そうそう、降りる時も同じとこ。入ります。うん。足も傾いてきたしね。なんで。おい。おい。顔面に飛んできた。おお、それごめん。大丈夫。大丈夫だ。ゆっくりやで、慌てたらダメだよ。ちゃんと左側に乗んねんで。しっかり持てんのにしてるな。高いそこからここまでジャンプ。怖いわ。すごいすごい。公園とかにあるもんな、こうな。坂登るやつな。おお、すごいじゃん。今ここ登る。大丈夫か？これぐらいを、そうまずまあいいや、いろんなのがあっておもろい。